はい、ということで今回はジロー来ました。エイジとキクリンくん。キクリンだ。キクリン初めてあれ初めてだよね、これ YouTube。 はい、YouTube 出るの何回か会ってるけど、そうって感じだもんね。はい、YouTube 出るのは初めて。頭似てるじゃないですか。似てる。パンチパーマなんですよ。しかも前巻き。アップしないでもらう。アップ NG で今回問い合わせて、まあそうで、自分は糖質制限を基本的にしてるんで、麺なしでいきます。まあ普通に食べるんだよね、はい、うん、だからそれをちょっと開発じゃないけど、自分は自分なりに食べる感じでいきたいと思います。で、エイジは何食べるの？自分は小豚ですね。小豚、はい、小豚って言うの？何食べるんですか？自分は小です。小豚？あ、小、はい、あ、豚ってない、そのあれか、チャーシューが巻かれてる。ああ、そういうことね、はい、ゆうやは小豚？小の半分ですよね。小って言ってもさ、なんだっけ、全然小じゃないんだよね。カロリーとか確か2000キロカロリー、1700とかあるんだっけ。あるよね、なんかで調べたらあったんだよね。そう、まあ、でもスープ全部飲んでのカロリー、スープ、あ、そうだよね、あれにカロリーが、油がめっちゃ入ってるわけだからね。チートデイじゃなくても食べれる糖質制限食ということで、はい、行きましょう。行きましょう。今並んでます。これヤンキーチャンネルじゃないからね。でこっちにゆうやが並んでおります。2人2人で分かれる感じみたいです。久しぶり。おい、どれぐらいぶりかな。もう多分5年ぶりとか6年ぶりとか。ラーメン食うの？うん、島なんか確か食い行ったんだよね。島も成川もいたから。そう、うん、普通はこれなんですか？普通はこれ。こっちにしてる今、チャーシュー粉、麺ないんで、多分。あ、そうだね、分かった。こんな感じだった。あ、待って、うずらも欲しい。うずらと、ニラキムチ、野菜、卵も。そうだね。じゃあ、豚入りごま和えと、で、味うずら。上かな？さて来ました。これ野菜増しって言ったっけ。野菜増し煮玉、ま、うずら、にんにくがこんだけ、少々って言ったっけ。少々、はい、食べていきたいと思います。すごっ。にんにく、待ってこれ、チャーシュー、うまそうです。やば、すごい。ニンニクの匂い、めっちゃいい匂い。で、ゆうやのやつ、これ麺が半分だった。麺半分でも、うん、どんな感じ？なんか、ちょっと麺あげてみて。あ、でこれです。おー。これが、半分だよね、麺。全然半分。めちゃめちゃ多いな。全然いいです。うん。しかも麺がすげえ使ってみせて。すんげえ麺が使ってる。はい。行ってみてくださいよ。見てください。俺麺ないからさ。うまい。これが、ショーだよね。そうです。子供に分けてる。エイジが、これは小豚です。豚ちょっと見せてください。豚やばいよね。やば、半端ないね。ちょっと麺吸ってください。はい。味濃そうだな。どう？めっちゃうまい。めっちゃうまい。さて、ということで私行きます。ちょっといいよ、もう食べていきます。うん、あ、うまっ。味が濃いね。めっちゃ濃厚。うまい。チャーシューもめっちゃ美味しい。タンパク質の部分が柔らかい。うまっ。めっちゃ美味しい。ニンニクすごっ。ニンニク、匂いすごいね。
イプですね、結構ですね。うん、半分でいい、足りんの？全然大丈夫。お腹いっぱい。チャーシューもすげえでかいしな。ニンニク。うん、麺とかも味超染みてるでしょ。そうね。ニンニク入ってないと思って頼んだら入ってて。うん、あ、入ったの？ニンニクが倍増。野菜増し増しではないのか。麺半分です。食べ終わりました。やべ、お腹いっぱい。お腹いっぱい。いや、結構あって。ありました。チャーシューだけで、俺分かんないよ。チャーシューと麺と、うずらだけで1000いってるような気がする。麺はないです。あ、麺ないかな。1000。1000ですか。麺はないけど。あれ麺あったらさ、あ、そっか、多分1000ぐらいいってるわ。すごかったもん、感覚でなんとなくそれぐらいいってる感じ。油もいいからね、ありますね。うん、なんかすんごい溜まってるもん。これを麺ありで食べてたとしたら相当くるね。相当多い。しかも味結構濃いよね。濃い。でも美味しかった、めちゃくちゃ美味しかった。俺濃い味派だから。あ、そうなんですか。うん、で、あ、そっか、ゆうやと一緒ぐらいの感じだったね、今のスピード的には。そうです。あ、だから、あ、ゆうやの場合は麺半分。麺半分、うん、野菜増し増しじゃない。野菜普通です。あ、そういうことね。しゅんたくんは野菜増し。美味しかった。今、エイジとキクリンはまだ食べてます。あ、いや、食べてない。あそこにいる。食べようとるやん。ということで、これ、今、思ったことが、女の方、あ、女の方でも食べてるけど、糖質制限をしてる女の方だとしたら、ちょっと多いぐらいの量かもしれない。マシにしよう。まあ、豚5枚です。豚5枚だからね。豚がなければ。本当は2枚なん。本当は2枚。あ、そういうことね。普通は2枚。あ、俺はチャーシュー出したから、豚出したから5枚になった。そうです。それだと女の普通の女の方だったらちょっと多いかもしれない。多いっすよね。糖質制限をしてる方でも。そっときつい方でね。でも美味しかった。どうかったです。満足です。ありがとうございました。エイジ、ウェイ。てかエイジ、ちょっと気持ち悪い。ちょっと気持ち悪い。食べ過ぎる感じなんなん。ちょっと残したね。ちょっと、あ、そうなんだ。なんでそこまで食べる。少なめっていうの忘れちゃって。ああ、そういうことね。全部食った。俺半分なの。でもさ、ジローを食う人ってさ、めちゃくちゃお腹いっぱいまで食べるってよく言うじゃん。あ、それなんなん、そのモチベーションは。いや、わかんない。なんだろう。戦いですよ。戦いなの。食いたくなっちゃう。ああ、依存性もなんかやっぱあんのかな。依存性
性はかなりあります。あ、そうなんだ。じゃあ終わりです。さようなら。